お疲れ様です。お疲れです、本日でキャンプ20日目が終わりました。キャンプ振り返っていかがだったでしょうか。まあ、意外とあっという間だったなって感じがしますし、まあ、チームとしてもすごい、まあ、監督にやりたいことが分かってきて、まあ、それを少しずつピッチで表現できるようになってきてんじゃないかなと思います。そして本日は28歳の誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。28歳、今年 の抱負を一言お願いします。抱負は、家事をたくさん手伝うというところとあと、まあ、チームとしては J1 昇格を成し遂げられるように頑張ります。では最後にファン・サポーターへのメッセージをお願いします。はい、もうすぐ、開幕なのでチームとしても、順調に仕上がってますので、ぜひ、楽しみにしていてください。応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。